夏の隠れ家は騒がしく何も知らぬ僕たちをただ静かに佇み世界の外側いざなういつの間に走り出す答えはまだ見つからないけれど手を伸ばす想い忘れないで虹色の夏が始まる。どこ行く？素材集めに行くの？こんなものが突然現れたっていうのにどうしてもっと大騒ぎにならないんだろう。ふに、こんな場所が近くにあったんだね。ちょっと来て。5年前は気づかなかったよ。またよろしく。魔物の巣窟らしいけど、幽霊の1匹や2匹混じってても気づけないかもしれねえな。ウォートの家くらい広い玄関だね。パティの家のことを言ってる？へえ、ボロい家だな。これは見るからに幽霊屋敷ですね。ま、実際は幽霊じゃなくて魔物に占拠された魔物屋敷ってのが正しいけどな。とにかく中に入って調べてみよう。みんな敵よ。ボースト戦うので、決める。ライザの錬金術期待してるぜ。お願いパティ。はい、行くぞ。行くぞ。こいつで糸で決める。これに負けてろ。頼むか。剣炎攻撃だけの技だと思うなよ。来ねえならこっちからだ。あの、今なら鍵を作れるんじゃないですか。この敵、隙だらけです。一気に畳みかけましょう。こいつで止める。動きじゃなかった。沈まれてる。終わりです。近づけないでしょ。どうだ、まだまだ。こいつで二刀で決める。正確に。クラウディアさん、いいですか。任せて、パトリツィアさん。この位置なら
やった、私の全力だよ。こいつで勝負だ。もう一発、はあ、下だ。行くぜ、見切れるか。ナイザー、一丁やってやろうぜ。ナイザー、お願いします。一人突っ走らない。まだまだ、はい、とどめだ。これでおしまい。貴様を切る。丸焼きよ、突きあり。それそれそれ、今の鍵が作れるかも。二刀で決める。決闘だ。ライザ、助かった。お願いパピー、分かりました。やっこまだまだ、貴様を決める。決闘だ。パピー、一緒に戦おう。ライザさんの錬金術、期待してます。だけの技だと思うなよ。行くぜ、出るよ。あの時、何かなってる。よいしょ、注意してください。こっちだ、こっちだ。切り倒れ、決める。ざざき、とどめだ。隙あり、まだまだ待って。よし、今ならいけそう。せい、素晴らしい。怖いじゃないよ。死者だ。いい修行になったぜ。これも使えるのか。開いたな。ライザなら有効活用してくれるよね。どんな素材も無駄にならないからね。とりあえず集めておくか。毒のある植物はよくって慎重にな。見つけた。この時間は暑くてかなわん。
チいいもの手に入るかな。さあさあ集めちゃいましょうね。薬や染料になったり、虫は意外と活用の幅が広いんだ。あ、発見。蚊が鋭いのもあります。指を切らないように気をつけましょう。チヤどこへ向かう？素材集めに行く。いろんな素材が手に入りそうだから、どの島に行くか迷っちゃうな。かなりの強敵です。どうしましょうか。厄介そうな魔物が。戦うまでもなさそうだが。レント一人で走らないでよ。じゃない。ライザ、セリッチョやってやろうぜ。お願いします。生きれるか。わかりました、ライザさん。はい。じゃない。とどめだ。伊藤で決める。すまない。こっちの倒しました。心配はて。お前すごいな。こいつでどうだ。見切れるか。援護は任せて、カトリキャスター。キル、クラウディアさん、援護は任せてください。もっと早く、正確に、ひねりを意識する。こっちなら倒しました。生きれるから、ジェットパーティー。攻撃だけの技だと思うなよ。行くぜ、出よ。あの、今なら鍵を作れるんじゃないですか。くらえ、これで。この死体、どれやと。炎をこっちなら倒しました。パトリツィアは一人前の戦士、剣士だな。レントさんの戦い方学ばせてもらいます。アディ、いいとこ見せてやろうぜ。そうで決める。一番だ。しまった。終わりだ。なんだと。私としたことが。くらい。そこだ。どりゃ。そこだ。こいつでどうだ。炎、やべえ。炎の舞いよ。生きれるか。頼めるか。あの、今なら鍵を作れるんじゃないですか。とせっ、決めた。これです。こっちの倒しました。パーティー、俺に任せろ。パーティー、すごいな。使います。使えるかも。発動します。やるじゃねえか、パーティー。助かったぜ。来ねえならこっちからだ。行くぜ。首しまんな。とどめだ。終わりです。あの、今なら鍵を作れるんじゃないですか。くらい。まだまだ。とどめだ。行くぞ。頼めるか、パティ。ライザさん、お願いします。見切れるか。作れるかも。攻撃だけの技だと思うなよ。この、せーの、どうだ。逃がさないでしょ。あたしたちの勝ちだね。
これが例の宮殿ですか。うん、前から特に変わりはなしか。ふむ、キャツラの宮殿ではあるが、この島自体はわらわが最後に見た晩鐘の大典よりはるかに小さいの。軍刀すべてを合わせても神代の民の住まう都市城塞にはほど遠いか。でもあんな中身のために豪華な宮殿は建てねえだろう。それともあの石室に何か隠されてるっていうのか。この島そういう何かあるかもって感じが全然なくてさ、宮殿以外全部見たまんまの岩の塊っぽいんだ。ライザの勘なら確かだろうが、ともかく中を調べてみるか。今度は私も行きます。無理はしないでね。ライザもおかしいと思ったらすぐ行って。分かってますとも。あの声懲りずに来たら今度こそ。よし行くか。ああ、なるほど、あの外観にこの中身とは。察せよと言わんばかりのキャツラらしいやり口よの。私たちはこの本から竜の風跡って手がかりを見つけたんだ。走り書き以外は暗号で書かれてて全然読めなかったけどね。なるほど、私もある程度なら暗号は。これはアンペルさん、どうかしたの。まさかアンペルさんも声が。いや違う、そうじゃない。なるほどな。アンペル。ああ、この本の暗号はわかる。読めるだろう。え、本当？さすがアンペルさん。私なら、私だから読める。あいつの本だからだ。あいつ？かつて王宮で私と共に仕えた錬金術師、一度は友と呼んでいた男だ。それってアンペルさんの腕を。ライザ、どういうこと。アンペルさんの知り合いだったってこと。にしちゃ嬉しくはなさそう。腕ってまさか。エミル、お前の元にもこの島は現れていたのか。どうしたアンペル。過ちを犯した錬金術師とその痕跡の前でお前は立ちすくんでいるだけなのか。今はとにかく調査だ。ライザ、ざっとでいい。分かったことを教えてくれ。というのは何のことですか。思い当たる節はあるけどやめておくよ。このことは触れないであげてほしいな。はい。俺たちもかかるぞ。奇妙なものがあれば教えてくれ。わかった。わかりました。なぜこんなところにいたんだ貴様は。ダメですね、もう何も見つかりそうにありません。これ以上はその本が頼りか。
一度拠点に戻ろう。この本はしっかり調べる必要があるだろう。ライザさんたちが今の私くらいの頃に空間島を冒険したんですよね。懐かしいな。もう何年も前か。私もいつか見て回ってみたいです。またよろしく。一気に行くぞ。あ、ミルク、珍しいね。はっ。集めておこう。希少な素材は集めておくのが錬金術師の鉄則だ。ライザなら有効活用してくれるよね。敵だ、気をつけろ。私が援護するよ、ボス君。行くぞ。とどめだ、クラウディア。援護は任せた。いっけー、焼いてこい。お願いパティ。終わりだ。わかりました、ライザ。あの、今なら槍を作れるんじゃないですか。心配するな、パティ。覚悟しなさい。とどめだ。炎、見せて。いけるか。隙だらけです。一気に畳みかけましょう。当たりちゃった。攻撃だけの技だと思うなよ。来ねえならこっちからだ。今使うべきものは発動します。やるじゃねえか、パーティー。助かったぜ。せっ、ガラキだ。せっ、食らい切れるか。まだまだ。終わりだ。あの、今なら鍵を作れるんじゃないですか。くらえ、ガラキだ。決めます。見切れるか。どうだ、見せて。どりゃ、隙だらけです。とどめだ。一気に畳みかけましょう。下だ。さすがです、パーティー。ここね、心配するな、パーティー。こっちのを倒しました。どりゃ、クリスパーティー。その調子でやれやれ。せっ、はぁ、くらえ、くらえ、どりゃ、終わりです。とどめだ。行くか。問題はありませんでしたね。イルカだ。なかなか相手にかからない。快適、結局あの本だけが手がかりか。ライザの体調がおかしくならなくてよかったよ。毎回ぶっ倒れられちゃたまらん。ぶっ倒れてはいないでしょう。軽く読んでみたが、解読には相応の時間がかかる。しばらく待たせることになりそうだ。
僕らにできることは。英気を養うだな。しばらくは空剣島で休息することになりそうですね。あのそれならタオさんの故郷空剣島を見て回らせてもらっていいでしょうか。どうぞどうぞ。田舎だけどいいとこだよ。田舎だけど。みんなもアンペルさんを待ちつつ空剣島を見て回ってみてよ。ウィンドルより田舎ということはあるまい。心ゆくまで楽しませてもらうとしよう。私も一度家に顔を出さないとな。心配してくれてるかな。一度家に顔を見せに行こう。毎度。欲しいのは見つかったかい。またいつでもどうぞ。昨日お出ましだ。気をつけろ。ライザさんの錬金術期待してます。どうだ。わかりました、ライザさん。やっ、終わりだ。伊藤で決める。俺に任せろ、パティ。炎心配するな、パティ。暗い攻撃だけの技だと思うなよ、パティ。来ねえならこっちからだ。行くぞ。暗い絶対で終わりです。見切れるか。一気に畳みかけましょう。パーティー、急須を狙った。どうだ。ボーストと戦うなんて。くらえ。行きたい。どうだ。ライザの錬金術だ。期待してるぜ。どうだ。剣、炎、焼き切る。来た。こっちのを倒しました。さらを切る。まだまだ。攻撃だけの技だと思うなよ。見えた。もう一度。行くぞ。当てられる。くらえ。氷の宿よ。パーティー、いいとこ見せてやろうぜ。この一手が好きなんだ。どうや。まだまだ終わらない。こっちだ。終わりだ。伊藤で決める。氷の宿よ。クラリア、頼めるか。どうだ。意味がなかったって。行くぞ。スケラエ。ガラキだ。とどめだ。今なら攻撃が止まるかも。クラウリア、力を貸して。頼りがいが出てきたな。クラリア、頼んだよ。今なら鍵を作れるんじゃないですか。決めた、これです。やるじゃねえか、パーティー。助かったぜ。守りをガラ空きにしてやるぜ。どうだ。どりゃ。どうだ。終わりだ。
そこよ。頼めるか。自信が空いてる。いい修行になったぜ。敵のお出ましだ。気をつけろ。レントさんの戦い方、学ばせてもらいます。パティ、いいとこ見せてやろうぜ。お願いパティ。わかりました、ライサさん。キュー、ありがとう。2頭で決める。これに任せろ、パティ。頼めるか、パティ。焼き切る。仕上げます。とどめだ。来ねえならこっちからだ。あの、今なら鍵を作れるんじゃないですか。まだまだ止まってる。こいつでどうだ。ついて、切る。止まっちゃダメ。続けなきゃ。伊藤で決める。まだまだ。ライザさん、お願いします。こいつでどうだ。私が行くよ、パティ。これでおしまい。ガラクタ、よし、今なら行くぞ。ライザさん、お願いします。とどめだ。下に行っちゃいなさい。見切れるか。ライザキック、浮かすよ。くらい。クラウディア、下だ。こいつでどうだ。私に任せて。クラウディア、もう一度頼んで平気か。待てられる。行くぞ。せどうだ。下だ。ダオリア、下だ。こいつやばい。みんな気をつけろ。当たって。もう一度。上がったぜ、クラウディア。お願い。ガラクタ、来ねえならこっちからだ。守りが解けたか。総攻撃を仕掛けるぞ。レント君、相変わらずだね。当てるよ。まだいける。そダオリア、下だ。どうだ。はあ、光よ、力を貸して。力を集めて、高めて、これで今だ。これでおしまい。集めておくさ。えい、とりゃ。石は様々な用途に使えます。集めておきましょう。ちょっと来て。俺も使えるのか。よろしく。なのにな。さあさあ、
集めちゃいましょうね。夕方だ。今日中にやっておきたいこと他にもあったかな。どんな素材も無駄にならないからね。この行動って誰が作ったのかな。島の人じゃないのは確かだし。小さな洞窟だけど、ここが私たちの本当の冒険が始まった場所なんだよね。足元が悪くても地中なら楽に踏破できそうだな。知らない場所を自分で歩く楽しさ、それを知ったのがこの場所だったな。万全にな。敵のお出ましだ。気をつけろ。おいレント、背中は任せな。背中は任せたぜ。ボス、お願いパピー。わかりました。ナイトさん、せっ、せっ、俺に任せろ。パピー、剣に炎を。くらい、くらい、おいけいどうだ。お前らにもおすそ分けだ。守りが解けた。来ねえならこっちから。今なら楽に倒せそうだ。やりますね、ボスさん。せっ、まだまだ切れるか。終わりです。こいつどうだ。急走狙って切る。少々まずいことだ。いける。せっ、せっ、下だ。くらい。クラウディアさん、いいですか。いけるか。この敵から影が作れるんじゃないかな。動きが見える。なんだと。氷の矢だよ。今なら攻撃が通るかも。やったね、クラウディア。ああ、問題ないぞ、クラディア。始めるよ。行っちゃって。助かったぜ、クラウディア。これで攻撃だけの技だと思うなよ。使うのは。やったな、ライザー。大盤振る舞いよ。すまん、助かったライザー。始めるよ。いっけー。今なら鍵が作れるかも。ライザー助かった。はっ、お
願いパフィー。そんな、わかりました。いいのか。はあ、俺に任せろパティ。行きます。くらえ。ケリーしたら。そんな、ケリーしたら。ケリーの炎を消えなさい。とどめだ。つっこむだけ、月だらけです。一気に畳みかけましょう。そうです、パティ。任せて、パタリチュア。いいといっちゃ。見えた、もう一度。動きが見える。ドリア、これでケラエーカー。隣の矢だよ。こいつで使うのだ。ムーレ、攻撃が通るかも。クラウディア、いい感じだな。突き飛んで。クリシマンだ。見えてる。よっしゃ、こっちのは倒したぜ。クラウディア、頼んで平気か。ナイザー、ナイザー、任せる。始めるよ。やっ、クリシマンだ。今なら鍵が作れるかも。よし、今ならいけそう。すっげー、さすがライザレ。攻撃だけの技だと思うなよ。せ、これでいけない。あたしたちの勝ちだね。力を貸して。皆さんと過ごしていると一日が過ぎていくのが早いですね。うちの里とは違う匂いがする。かすかに甘い感じの香りだ。あ、発見。見つけた。ありがとね。それ。これでいいだろう。力を貸して。
けた。よっ。刃が鋭いものもあります。指を切らないように気をつけましょう。甘いものでも食べに行くか。それは聞き捨てなりませんね。どうした？なんかこの辺違和感が。まさか貼り付けられたページが存在していたとはな。うまく剥がせてよかったよ。よく気づいたな、ライザ。ほとんど他と変わらない状態に見えたが。いや、偶然だよ。たまたま触ったところが妙な感じになってたから気づいただけで。それでまた新しいページが出てきたわけだが、何が書かれている？わかんない。他のところと同じようにアンペルが解読しないとダメか。アンペルさんはこのページ知ってるのかな？こうしてくっつけられていたのだから、おそらく知らないと思うが。だよね。でもこんな風に文字が書いてあったんだから、新たな発見につながるかも。どうだろうな。何が書かれているかは分からんが、ライザが求めているようなことではない気がする。このページのこともライザではなく私がアンペルに伝えておこう。そう？まあリラさんがそう言うなら。あ、リラさん何を感じ取ったんだろう。よし、この改良型淡水化装置が完成すれば水質は今より格段に良くなるはず。あとは水源のあった頃と同じになるかどうかね。今より良くなるのが確かなら作ってから考えてもいいんじゃないかな。そうだね。うん、わかった。材料を確認したら早速作ってみる。何作ろうかな。マテリアル缶開放。考えすぎかな。入れる場所は、材料は、入れる場所は、まだまだすごくなるかも。どこに入れよう。材料は、入れる場所は、マテリアル缶開放。何入れようかな。材料は、マテリアル缶開放。何入れようかな。レベルアップ。
いい感じ。よし、いけ。うん、完成。何作ろうかな。レベルアップ。材料はどこに入れよう。何入れようかな。入れる場所は、どれにしようかな。よし、いけ。できた。どれにしようかな。入れる場所はどれにしようかな。アンペルさん、何してるの？ライザか。別に何もしていない。ふと昔のことを思い出したりしていただけだ。昔の？リラから話を聞いたぞ。あの日記にまさか隠されたページがあったとはな。巧妙な作りだったのか気づかなかった。よく見つけたな。私も偶然なんだけどね。あの隠されたページに書かれていたのはエミルの個人的な日記のようなものだった。そのエミルっていうのはどういう人なの？アンペルさんはエミルに何をされたの？前にも少し話したことがあったと思ったが、私が行っていた調合の材料に爆薬を混ぜられたんだ。私はそれを知らず調合を続け、薬品は爆発、片腕が使い物にならなくなり、あとは知っての通りだ。エミルはどうしてそんなことを？一番の理由は私が王宮の不愉快な指示を無視し続け不況を買ったことだな。不愉快な指示？例えば異界がますます荒廃していくような注文、他にも軍事に転用するための物質の研究とかな。それは私だってそんなのやりたくないよ。当時私と共に錬金術を研究していた者たちは従っていたんだ。なのでただ一人反旗を翻した私に対し、王宮から研究員に指示が飛んだんだろう。私を排除するようにとな。エミルは直接の実行犯だが、実質研究員にいた全員が私の敵だったと言える。日記には自身の行動を正当化するような文言と、あとわずかばかりの悔恨が綴られていた。エミルはどういう気持ちであのページを書いたのかな。まあ想像でしかないが、本当はエミル自身も王宮の指示に素直に従いたくはなかったんだろう。しかし私ほど自由には生きていなかったやつは王宮の意向には逆らえず、やらねばならなかった。ある意味かわいそうな人なのかも。それでも許せることじゃないけど。昔話はここで終わりだ。これ以上は本当に面白くない話にしかならん。それにナイザに腕を直してもらった今となってはもはや過ぎた話だ。おかげさまで日々の生活には困っていないんでな。アンペルさん。
オさん、探してるのはこれじゃないですか？あ、そう、これだよ。ちょうど気になってたことがあってね、確かこの本に載ってたはずと思ってたんだ。雑学以外にもいろんな事柄が幅広く載ってる本でね、すごく便利なんだよ。でもよく僕の探してる本が分かったね。タオさんがこの本を開いているのをよく見ていたので、おそらくそうじゃないかと思って。そうか、助かったよ、ありがとう。いえ、そんな大したことはしてません。あんたたち見せつけてくれるね。何のこと？パティも大変だね。いえ、もう慣れっこです。どれくらいや。みんな疲れは取れた？